ですからこれは単なる格闘技ファンのための同好会ではなく、みんなで共に新しい格闘技を研究、開発しながら学んでいこうという、そういう目的の同好会で。どうしたの？あの人だかり？格闘技を学ぶことで私たちは非常に多くのことを得ることができます。中でもやはり最大の喜びは日に日に自分が強くなっていくことを実感できるということです。毎日厳しい訓練を重ねることで肉体的にも精神的にもそれまでの自分の限界を超えて強くなっていくのが実感できるんです。せっかくの同好会なんですから、堅苦しい礼儀作法や精神論は抜きにして、のびのびとやっていきたいと思っています。まずは実際に体を動かし、格闘技の奥の深さ、面白さを十分に理解していただこうと思っています。精神的なことは強くなる一環として後々に学ぶべきことだと思いますから。ですから。やだ、それって危ないじゃん。一応グローブとかつけますし、スパーリングとかの時はヘッドギアとかもつけますから、それほどエクササイズみたいなものもあるの？え？終わってからシャワーとか使える？ね、今のところまだ物質はなくて。それじゃあ汗かいたらどうすんの？着替えとかは？顧問は？部費は？ところで、格闘技って聞こえたけど、空手とか柔道の勧誘かな？そういえば、格闘技好きなんだよね。中学生の頃、よく僕にプロレスの技とかを仕掛けてきたじゃない。
マイナーな同好会は部員の数で予算の割り当てが決まるからね。どこも必死だよ。あ、それより急がないと売り切れちゃうよ。行こう。ちょっと遅かったね。しょうがないよ。もう少し人が減ったら残り物を買おうよ。食べないの？残り物美味しくないよ。みんなで一緒にランチセット食べよ。最近ずっとファンだからね。
白いのに。うちにある本？ね、クラスの女の子たちが言うにはなんだかちょっと怖くて声をかけにくいんだって。うん、おかしいでしょ。でもまさしちゃんは優しそうだし話しかけやすいんだって。変なの、同じくらい優しいのに。
須川さんと親しかったの？へえ、そうなんだ。全然知らなかった。ミステリアスだね。ごめんね、僕たち急いでたから。また、私、また。ごめんなさい。具合が悪いわけじゃないんです。私、窓を壊してしまったので、先生に報告してきます。ぶつかったのは平気ですから。うん。見たわよ、衝撃の映像。彼女がエスパー少女、姫川琴音ちゃんよ。窓ガラスを粉々にしたのよ。
ちょっと見てくる。見てよ、何か変なんだ。うーむ、これぞ頂上。